電子レンジ版最終回対決、11人の電子レンジ版の巻。我が名はアームドハルヒ。電子レンジ版を抹殺し地球を支配する任務が、任務というか私の野望が達成される日が来た。現れよ人造電子レンジ版。うわ、電子レンジ版アックス剣山。電子レンジ版ランス剣山。電子レンジ版ソード剣山。電子レンジマンビッグボディ剣山。電子レンジマンマリポーサ剣山。そしてこのハルヒが洗脳したダーク電子レンジマン、またの新たな名前を電子レンジマンエビル。そして洗脳した電子レンジマングレート、またの名を電子レンジマンオメガ。そしてこの俺電子レンジマンゼブラ。そしてこの電子レンジマンフェニックス。そしてこの電子レンジマンデッドを加えて10人電子レンジマンの剣山だ。行け電子レンジマン軍団。あ、臨時ニュースです。全国を電子レンジマンが襲っています。人々は見るも無残に殺されています。電子レンジマンは一体どうしてしまったのでしょうか。政府は美少女アンドロイドを使って電子レンジマンをもうボコボコにしようという話でございます。あ、見てください、今美少女アンドロイドが撮ります。聞こう聞こう聞こう。全部ぶっ壊してやる。しゃあ、俺もハルヒの天敵だったのさ。さし。何？ん？あ、あれ？か、カワバンガ。ドキュン。ピコピコ。私の敵は電子レンジマン。電子レンジマンの信号が来ました。ピコピコ。貴様は電子レンジマンではない。殺す。チャキーン。ピコ一刀両断。ピコバン。バカな、刀が切れない。なぜだ。これはレーザーサーベルだからさ。死ね。ああ、本物の電子レンジマンよ、そこにいるのは分かっている。早く俺と戦え。くそ、見破られていたのか。よし勝負だ。電子レンジマン、電子レンジマンフェニックスよ、名前を覚えてくれたか。よし勝負だ。